俺だよ、ハンバーグだよ。ということで今日はですね、皆さん今日はね、ツイストターン講座なんですけど、これね、以前動画にしてたんですね。動画にしてたのをなんでまた動画にすんねんって思ったでしょ。タイトルが腐ってた。なんかね、タイトルがなんか3代目 JSB ターンみたいな、何それと思って、何それ、作った本人が言うけど何それ。はい、ということでツイストターンですね。ツイスト、ツイスト、皆さん大好きですね。ツイスト、こういうやつですね。こういうやつ、まあ、ハウス的にやるんだったらこういうあのやったって感じで、ブレーキン的に言うんだったらこう、何よって感じなんですが、ツイストをしながらターンをする、終わりです。ツイストをしながらターンをするね、終わっちゃったね、この動画終わっちゃったね。はい、ポイントとなるのはツイスト最後の一撃、最後の一撃で腰をひねって巻きに行くと思うんですが、アイコンチにしないで巻きに行った時に残ってる方の足でしっかり地面踏んでジャンプして巻きに行く、飛んでから巻きに行く感じです。超ゆっくりやります。飛んでから巻きに行く感じです。ごめん、武空術が使えないから。これをですね、巻いてから飛んだら変なことになる。ちょっと飛んでから空中で巻いたら不思議さがアップ、アップっていうのは 2% ぐらいですけどね。ちゃんと飛んでから巻く、でそのまま回ってあげるんですが、この時、この後ですね、着地の時にこう、もうほら、バカ野郎って体の軸バカ野郎ってやってるんですか。このまま回っちゃったらどうなります。吹っ飛びます、割れます、弁償です。ので回って着地した後、なるべく軸をぶらさないで、あなたの軸ですね。はい、なんでまあツイストをして回るという単純な動きなんですが、まあこういうちょっと細かいテクノロジーがね、いろいろに散りばめられてるよっていう、まあもう AI の時代が来たなという感じで、今日は、まあ、5秒でできるツイストターンをわざわざ数分かけて説明するという、非常に地球に優しくないですね、この動画は。終わりです。もうマジで時間があるんで、もうダメだ、もう怒られる、延長料金取られる。お疲れ様です。